レン君、おはよう。レン君、おはよう。今日はどんな夢を見てるのかな？この、かわいいひよこさんのスキンで。今日も変な夢を見てるんだろうね。レン君のことだから。お酒でも飲んでいるのかな？飲みすぎないように気をつけてね。KP